皆さん、こんにちは。漫画家の新本慎です。よろしくお願いします。ということで、今日はですね、初心者でも今すぐ真似できるアイビスペイントでの絵の描き方を説明していきたいと思います。アイビスペイント企画はいろいろやってるし、俺も新本先生に教えてもらったりしても。そうだよね。初心者の人が一番最初にデジタルでイラスト描きたいなって思った時に、アイビスペイントってアプリはね、めちゃくちゃ使いやすいと思うんです。無料でできるっていうのはでかいよね。そうだね。無料でダウンロードできるし、携帯やスマホでも始めれるっていう。だけど、始めたけど、どうしていいかわからない。ほとんどの人はまずね、いきなりお絵描きのソフトなんてダウンロードしてもどうしていいかわからないから。あるあるだと思う。そうでしょ。俺もそうだと思う。そうでしょ。だから今日はゆっくり説明しながら、私が基本中の基本の絵の描き方を説明していきますので、ぜひ一緒にやってみてください。マジ有料級じゃないですか。有料級よ、有料級。それでは早速やっていきましょう。はい。ではですね、早速アイビスペイントでお絵描きしていきたいと思います。今こちらアイビスペイントの一番最初の画面を開いた状態です。まずこちらのマイギャラリーってとこ押す。そうするとね、ここに今まで私が過去に描いてきたね、画像があって、何にも初めての人は今ここまっさらだと思うんですけど、ここのマイギャラリーの横にあるプラスのボタンあるじゃん。これ押す。こういう画面が出てくるんだけど、私正方形のイラストが好きなのね。なので、ここをちょっと伸ばして、1500×1500 で描きたいと思います、今日は。はい、こんな感じで1500、1500の私は今日は長方形のイラストを描きたいと思います。そしたら OK を押す。そしたら早速、もうキャンバスできました。ペンがもちろんある人はペンで、ない人は指でもね、描けるんだけど、できるだけおすすめはペンを使うのおすすめなので、私は Apple Pencil の第2世代を使ってますけども、100均とかにも今タッチペン売ってるので、まずは安いものから始めてみるんで大丈夫だと思います。絵を描くんですけど、下書きをしていきたいと思います。ここを押してください。パカッと押すと今ここに1って書いてあるね。まずはここに絵を描いていきます。ブラシ、ここにいっぱいツールが並んでるんだけども、使うのは基本的にまずここのブラシ。覚えておいてほしいの。このブラシと消しゴムね。ここ2個はよく使うから覚えておいてください。で、私がお気に入りのペンはこの G ペンハード。なのでこの G ペンハードで描いていきたいと思います。もちろん時間がある人はいろんなペンを試してみるのがいいと思う。自分の合うサイズをね。おすすめのやつ。おすすめを。でも私個人的なおすすめはこの G ペンハードです。初心者がいきなり使いやすいんじゃないかなと思います。一番上から2つ目にあるし、わかりやすいよね。そうそうそう。で、太さとかもここで決めれるので、もちろんこの後でも決めれるから、とりあえずはペン選択して描いていってみましょう。で、今日描くイラスト、それは正直何でもいい。みんな自分の好きなイラストを描いて、私も描いてきます。はい、ということで、今ざっくり下書きが描けました。みんなも自分の下書きを描けてる状態だと思います。ここに今度ペン入れっていう下書きを清書する作業をしていきたいんだけども、今描いてるこれに描いちゃうと、とても大変なのね。これを綺麗な線にしようと思って、この消しゴム選んで、よし、正しい線だけ残すぞみたいな感じで。消しゴムかけると本当に大変なので。しない作業やな。そうなのよ。レイヤーを分けたいと思います。ここね、ここを押して、もう一個プラスを押す。ここね、ここを押します。そうすると今2ってできたね。この2に書けば、1に書いたもの後で全部消せるので、2に書いていきます。で、このままだと色が一緒でちょっと難しいじゃない？だからこの1を選んだ後に、ここの下のバーを今 100% になってるけど、マイナスの方に寄せてもらって、ググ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 グと。まあもう思いっきり、私は5とかが好きだから、5ぐらいまで下げちゃおうと思います。ちょっとみんなから画面ではもう上の画面じゃ見づらいけど、薄くグレーに残ってるね。ほぼほぼないね。ということで、今度はこの2を選んで、ここにペンを入れていきます。もちろん私は変わらず使うペンはですね、G ペンハードです。で、この下書きした時よりも、線太くしたいなって人はぜひここでね、ここでペンの太さ変えれますので、変えてみてください。ちなみにさっき私 4.8 ピクセルで、下書きしてたんで、ペン入れはちょっと下げて、3.5 にしてみたいと思います。それはなんで下げるの？なんかもうやっぱさすがに線太すぎたかなっていう、こう下書きはね。下書きはざっくりだから線太くて個人的にはいいんだけど、ペン入れるときは、今書いてみたら 3.5 も太かったんだ。あ、そうなんだ。で、今やってみたらね、まあこれ自分でみんな自分のお好みを調整して、次もう一回下げてみるね。細い方がよりこう繊細な絵が描けるみたいなイメージ。そうだね。これぐらいにしよう。2でやっていきたいと思います。
っきから私書いたり消したりしてるじゃない、これ2本指でポンと押すと1個前に戻れるの。1本指ではその現象起きない。書いちゃうの、むしろね。2本指で押すといけるの。あ、そうなの？1本指だと書いちゃう、ほら。本当だ。だけど2本指だと元に戻れる。俺じゃあ無意識にさ、いつも2本指で消してたんだ。S 君すごいやん。でもわりかし2本指でタップで消すっていうのはわりかしいろんなソフトでね、あるそうなの、ことなんだけど、覚えておくといいかもしれないね。待って、じゃあ俺本当にマジで無意識に消してたかもしれない。いや、すごくない？で、あと今ごめん、もう一個私無意識に使ってたツールがあるんだけど、これは正直、Apple Pencil にしか搭載されてない機能なんか他のタッチペンに搭載されてるかわかんないんだけど、ここを2本指でタンタンでタップすると消しゴムに変わるの。もう一回やって。今ここ消しゴム選択されてるね。タンタンってタップするとペンになるの。本当だ。で、タンタンでやると消しゴムになるの。何それ機能。これはしょっちゅう使うんだ私。待って、俺その機能一回も教えてもらってない。もしもうこのペンついてない人は消しゴムはこっちクリックする。ブラシはこっちクリックするね。これみんな忘れないように。俺今までさ、自分で消しゴム出した？そう、デジタルをこんなに教えてもらってたのに、その機能初めて教えてもらったんだけど。多分 S 君もいつも Apple Pencil 使ってたじゃん。だから使ってるよ。その機能ついてると思うんだけど。マジ初耳の機能やん、それ。ただわかんない。もしかしたらついてないのかもしれない、S 君のペンには。1個私より前の世代のペン使ってたから。マジかよ。はい、ここでまたワンポイントです。はい。あれ、新本先生、なんか髪の毛描いてなくねって今思ったでしょ？それはですね、今までずっと2に描いてきましたね、イラストを。これを私、髪の毛だけは別のところに描いて、ゆくゆくまた修正とか線の色をね、私最後変えるっていう作業をするんだけど、それをやるときにスムーズにやりたいので、別のレイヤーってのに描きたいのよ。髪の毛だけは別の描くんだ。そうなの。だから毎回ここにプラス作ってもらって、3次来たね。これは、さっき描いた2とは違う。また3に。これにペンを入れていきます。髪の毛だけ。別にもっと分けてもいいんだよ。目だけ。目だけで1個。手だけで1個とか。服だけで1個。全然やって OK なんだけど、多く作りすぎてもわけわかんなくなっちゃうから、とりあえずは、2枚ぐらいが最初はおすすめです。で、新本先生の場合は、私はもう髪の毛とそれ以外で。分けるんだ。分ける。で、なんでレイヤーを分けたかっていうと、髪の毛ってさ、結構ざっくばらんにみんな描くと思うんだよね。それこそ洋服とかにかかってきたりとか、顔にかかってくるとこが多いじゃない。目とか。そう眉毛とかね。それをさ、いちいち気にして、後でちょっとずつ消したりするの大変じゃん。確かに。だから分けておくことで、書いてないレイヤーの方の線だけを消すとか、そういうことができるから、応用が効きやすいのね。なので分けてます。まあ、後で分けてよかったなってところをリアルに見せたいとは思います。わかりました。髪の毛をペン入れてみました。で、結構ほら、この辺とかさ、洋服だったが、もともと洋服があった場所とかさ、輪郭の上とか耳とかにさ、線がかぶっちゃってるよね。っていうことで消したいと思います。で、同じレイヤーに描いちゃうと、この髪の毛の線を消さないように消さなきゃいけないじゃない？でも耳とか消しちゃうもんね。そうでしょ？だから、これを分けとくことで倍になります。さっきペンを入れた2に戻します。そして消しゴムを選びます。で、ここの髪の毛じゃない耳があった場所の線を消します。見えわかるかな？髪の毛じゃなくて耳だけが消える。そうで、今髪の毛の線はほら消しても消えない。消えない。こういう感じでかぶってっちゃったところを処理していきます。みんなすごいさ、そういう見えないところもちゃんとやってるわけね。そうなのよ。ちなみに私はですね、目と眉毛はこの段階では消しません。目と眉毛はちょっとやっぱ印象的なパーツだから、後で修正をかけるので。この辺とかも本当は消さなきゃいけない。本当はほら、目に髪の毛かぶってるから消したいとこだけど、今は消しません、ここでは。このまま目と眉毛だけはそのまま残していきます。あとはかぶっちゃった線は消します、ここで。本当だ。ここで線画が終わりました。最後に、自分で線画修正したいところがあれば、ちょっとここ変だからっていう感じで修正しておきましょう。私も今ちょっとここのへこみが気になったので修正していきます。はい、ということでペン入れが今無事終了しました。ここでもう最初の下書きの薄いグレーの線あるじゃん。これいらなくなっちゃうでしょ。ということでここにある1、これの目を
面あるね。ポあるある。ンと押します。消えます。これで。これで OK です。もうこれ本当に消しちゃいたい人はこれをゴミ箱に捨ててもいいですけど、私は一応なんかです確認することがあるかもしれないから、消すだけにしておきます。で、さらにこの線を描いたレイヤーは、これから間違って変なことしちゃいたくないの、ここに。間違って色を塗っちゃったとか、みたいなこと。ここの2つね。基本的にしたくないから、これに、このロックかけときます。不透明度ロックピチ。これにも、ロック。これで、とりあえずこれは不透明度ロックって言って、透明な部分にはこのレイヤーかけなくなりましたので。なるほどね。これをしておくことが安全策です。やんなくてもいいんだけど、あると心が安心っていう。なるほど。じゃあ、ここから色塗りのためのレイヤーを作っていきたいと思います。レイヤー作るときは漏れなくここです。プラスね。プラスピッ。で、ここ今上にあるじゃん、4が。この4をここに色塗っていくと線消しちゃうのね。この上にあるもので色塗っちゃうとちょっと分かりやすくさ、ピンクを選択して、ちょっとブラシで色塗ってみるけど、よし、じゃあ塗るぞーっつってやった時に、あれみたいな拡大するよね。線消しちゃってるの分かるかな？これじゃあダメなのね。だからこの上にできちゃったレイヤーは、ここ掴んでググググググって下に下げてきて、この線のレイヤーよりも下に持ってきてください。そうすれば、こうやって元の線がそうなるから、これを忘れないようにしてください。じゃあ4を下に持ってきて、まずは肌から塗っていきます。で、ここで1個私がよく使うのは、ここの洗濯レイヤー、何のためにずっとここにあったんだろうと思うけど、洗濯レイヤーを押すじゃない。ここで塗りたい部分をまずね、塗っていきたいと思います。私はその時も G ペンハードで塗るので、これ G ペンハードを太くしたりとかして塗る。プラス、ここの特殊ペンってところにある、この投げ縄塗りっていうのは、これを使って塗ってきます。投げ縄塗りっていうのはね、丸く囲めばそこが全部塗れるっていう感じなのね。もちろんこんな変な塗り方はあんましないんだけど、私の場合はこうちょっとずつこうやってこれね、これがマジほんとシーモン先生は格段にうまいんよ。そうなのね。そう、普通の人はねこんなうまくできないんだけど、これは多分練習すれば絶対うまくなるんだけど、俺が見た中でシーモン先生は格段にうまくて速いこのスピードが。で、今私何したのかっていうと、これみんなもちろん投げ縄塗りじゃなくてブラシ使っても OK なんだけど、これね線があんまつながってないなっていうところを見つけては、こう線と線を塞いでたの。今よく見たらここの髪の毛の線とかつながってないなみたいな。そうすることで何が起きるかっていうと、次ここの特殊ペンの下にある塗りつぶし、塗りつぶしっていうのはイメージ通り塗りつぶすんだけど、こう塗れるんだよね。これが線がねつながっていると、この隙間認識っていうところでこう隙間を認識してできるはできるんだけど、やっぱりその隙間の認識できる幅があるから、ある程度閉じておいた方がこのベッタで一気に塗るときにスムーズなので、線を閉じてました。だから閉じないと全部バッていっちゃう。そうだね。なのでまずはブラシもしくはこの特殊ペンで線を閉じた後にこの塗りつぶしで一気に塗りたいところ塗ってきます。でこの色は今青になってるけど、これもちろんこの色で塗るわけじゃないので安心してください。わかりやすくこれにしてるだけだから。洗濯レイヤーで洗濯した色がこの青色。そうなの。だから洗濯レイヤーで洗濯している色ってことだから、まさかこの色で塗るってことじゃないから、そこは気にせず安心してください。俺はゾンビになっちゃうもんね。そうだね。ということでちょっとここを塗っていきます。肌を今から塗っていきます。はい、じゃあ肌の部分を塗れました。じゃあ早速この洗濯レイヤーを2にさっきの色を塗ろうと思ったレイヤーに押します。パッて。そしたらさ、みんなよく見て、てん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 ってなってるのわかる？ここら辺とかね、全部ね。ここに今から色を塗っていきます。選択されてるってことなんだね、その部分がね。で、私が塗っていく色はまずこちらでベースの色を塗っていきます。これはなんだ、ここの数値をよかったら、もし同じ色で全く塗りたい人はここの数値参考にしてください。はい、わかりました。で、今もう囲ってあるところ、今選択したところしか塗れなくなってるので、この特殊ペンで一気に私はがっつり囲んじゃいます。そうすると選択したところだけが塗れました。ほんとこれ紙ツールなんだよな、いつも言うけど。そうなのよ。本当に便利だよね、これ。めっちゃ便利なのよ。これを知っておくと知らないでは、本当レベルが全然変わるんだよな。で、一回選択を解除します。ここでピッて押すと解除できる。そうしたら今度は肌に影とか塗っていきたいんだけども、なんでここでこんだけ丁寧に肌を塗ったかっていうとね、今度影はね同じのに塗らないので、もう一回プラスでレイヤーを作ります。で、このクリッピングっていうのをしてください。
ピッて。そうするとさ、これなんか矢印ついてさ、3はさ、2の上になんか出たでしょ。これは2に塗ってある部分にしか3は塗れなくなるの。だから今2は私綺麗に肌色を塗ったでしょ。だからここにしかもう色塗せれないのね。その肌色にしか塗れねえんだ。そうなの。だからはみ出すことが今後もうありません。勢いよく。じゃあ次ちょっと肌の濃い部分を塗っていきます。まずちょっと濃い色、この色です。この色で私は全体に、ここでようやく G ペンハード以外出てきます。やっと G ペンハード以外そうだね。全体にこうぷわーっとね、ぼかしをかけていきたいと思います。エアブラシ、かっこ標準にあるやつで、太さを極力太く持ってきます。これはお好みで太めのがいいかな。で、この不透明度っていうのが能登100なんだけど、一気にぐわーっと下げちゃいます。これをやることによってね、ペンが少し透明に透けるペンになるんですよ。色がちょっと薄くなるんだね。薄くなるので、40ぐらいにして、この上の方から私はね、ちょっとブワーっと力を入れる、抜く。これ難しい。力を入れる、抜く。これもね、なんか俺、やったことあるけどね、シモス手にめっちゃダメ出し食らって何回もやり直す。例えばこの指先も力を入れる、抜くみたいな感じで。先だけ濃くて、後ろ側が薄いみたいなね。そうなの。っていう感じで、ちょっとだけ肌にグラデーションをベースでかけるのね。で、これを濃く入れた後、私これで70ぐらいまで下げます。より下げるんですね。まあ、これはね、気持ち程度なの。もうなくても正直いいけど、あった方が肌は可愛いかなくらいの気持ちでやってることだから。で、もう一回レイヤー作ります。で、クリッピングします。これでもずっと2にしか塗れません。常に2の上にしか塗れなくなってくる。そう。で、もう一回 G ペンハードに戻して、今度は影をしっかり塗っていきます。この濃い方の色のピンクで、今度は影を乗っけていきます。ブラシを使うときと、私は特殊ペン使ってるときがあるので、それは結構自分のなんか勢いで変えていっちゃうので、ぜひ皆さんも自分の使いやすい方でやってみてください。じゃあ私は結構特殊ペン好きな特殊ペンでがっつりと肌を入れたい、影を入れたいところ入れていきます。はい、こんな感じでざっくり影が塗れました。もっと濃い影乗っけてってもいいんだけど、初心者の人はいきなり難しいと思うので、まずはこの2色。もう2色でいいと思います。で、次は髪の毛に移りたいと思います。じゃあここで髪の毛はまた別のレイヤー作っていきたいので、もう一回プラス。で、次はクリッピングしません。クリッピングしたら肌にまた塗れちゃうので、クリッピングしない新しいレイヤーに塗ります。で、洗濯レイヤー使ってもいいし、もちろん直接塗ってもいいよ。でも私は分かりやすいのは洗濯レイヤー使います。で、髪の毛の部分を今回また洗濯していきます。さあ、線はちゃんと繋がっているだろうか。はい、ダメでした。アウト。顔ががっつりきました。隙間認識入れてみよう。いけそうじゃない？いける。でもなんか隙間認識が今度強すぎてもっと一気に私は行きたいけどっていう。ちょっと塗れないね。多分ね、ここの設定でその数値、感度みたいなのも選べるとは思う。そうなんだ。なるほどね。じゃあこんな感じで髪の毛洗濯できたので、髪の毛を塗るレイヤーを選択します。で、髪の毛の色を塗っていきます。今回この子の髪色はね、白なんですよ。なんで、ほぼグレーを塗っていきたいと思います。これはもうお好みだね。自分のキャラクターの色でね。そう。選択したところを私はまた一気に囲る。こんな感じ。じゃあ今度はこの子の影を塗っていきたいと思うので、さっきと同じ洗濯解除をして、新しくレイヤー作ってクリッピング。で、さっきの肌はさ、本当塗りたい色で濃く塗ってったよね。次はもう一個別の塗り方です。影を全部の色で統一して塗る方が絵にまとまりが出やすいから、肌では使わなかったけど、今後は全部この紫あるじゃない。この数値の紫。まあ別にこの数値はなんか似てれば何でもいいよ。で、全部影塗ってきます。ただ、そんな色で塗ったらおかしくないみたいな感じでみんな思うじゃん、絶対に。例えばなんか、まあおかしくはないけど、ちょっと紫すぎると思うでしょ。だから、ここで、今までいじってこなかったこのレイヤーのここの普通だよね。一体みんな何が普通なんだろうと思ってたと思うんだけど。確かに普通だわ。ここですね、こんなにいろんな種類があるんだよね。これをね、焼き込みリニアを選んでください。まあ、もしくは定産でもいいよ。自分がね、両方選んでみて好きな方でいい。焼き込みリニアをします。そうすると、元の下の色を拾ったような状態で色が塗れるので、
微妙にさっきと違うんだよね。これ他の色でやった方が分かりやすいかもしれないけどね。ああ、そうなの？そうなのよ。なんかちょっと似たような色の紫になるってことか。そうだね。今ちょっと私が紫でやってるから、この効果がどんなものかエスクに伝わってないだろうかと。青でやる、青でやる。ちょっとエスクに伝わらなかったからもう一回説明しますね。青でやりましょう。影をこれから紫のこの色で塗っていきます。で、何もしてない普通の状態で今から私が影を塗ると、どうなるかっていうと、もはや影かわからない。もはや紫。この状態でも、このレイヤーの状態普通からね、じゃあ焼き込みリニア、まあわかりやすいから乗算にするわ。乗算にした時どうなるか。おー、めっちゃ青になった。こんな違う。影になるわ。でしょ？ということで、今後はこのモードを、私は乗算より焼き込みリニアの方がちょっと色が好きだから、ちょっと濃くなる。わかるかな？なるほどね。出方が違うんだけど、焼き込みリニアで影を塗っていくけど、で、今後は全部だから1個保存しといてね、この紫をみんな。この紫みたいな色で全部の影を塗っていきたいと思います。で、だから乗算か焼き込みリニア入れることで、その元々塗った色に近いような色になるんだ。そうなるし、影が全部同じ色で塗ってるから、目がチカチカしないような統一感のあるような影がつけれる、全体に。なんか色味の選択に失敗しないですの。なるほどね。っていうことがあるので、それでやっていきます。すごっ。じゃあもともと私の好きだったこの色に戻して、その色じゃ分かりづらかった。やっていくね、サクサクと。じゃあ影塗っていきたいと思います。焼き込みリニアにしました。紫の色を選択してます。じゃあどんどん影塗っていきます。はい、こんな感じで影塗れました。個人的にはもうちょっとだけ濃い影が欲しいので、もう一個だけ濃い紫を用意しておきます。ここでちょっとだけ、もう少しだけ濃い色を足していきます。ちなみにこれはやってもやんなくても全然いい作業なので、やりたい人は、まあちょっと影にバリエーションを持たせてみてねっていう話ぐらいの簡単な話ですね。はい、これでじゃあ髪の毛塗れました。じゃあ次、ここで今度髪の毛に必要なハイライトってものを塗っていきたいと白いやつ思います。で、その光をこの髪のレイヤーに作りたいからプラス作ります。で、クリッピングをします。で、今度またここ普通じゃなくて、今度これをね、加算発光っていうやつ。これさ、俺思うんだけどさ、どうやってみんなこれ知ってんの？このさ、全部使ってみてんの？いじってみたらいいんだよ。いじってみるといろんな加工が輝くからイラストに。まだ別にいじればいいんだけど、まあもういろんなあるけど、ここに暗くしたいときはこれ、明るくしたいときはこうやって大まかに書いてくれてるから。ほんとだ、暗い、明るい書いてあるわ。いやだから、とりあえずこの加算発光で、今度ハイライトは私はね、黄色系の色で入れるので、1個黄色系の色を用意しておきます。で、ただ普通に考えたら黄色が塗られるんだけども、白いところにもうハイライトみたいのを入れるともう多分ね、基本白が出ます。ほんとだ、白だ。なんかこれが紫のところに入れると少し、この白だね。今黄色選んでんだよね。黄色選んでんだけど、これをね、今 100% にしてるじゃない？これ私は一気にガガガガッと下げて、だいたいいつもね、まあだいたい 30% から 40% ぐらいのあたりで設定してます。なので今回 40% ぐらいにしとくね。で、そうするとまあ、こうなんか下の色白だね。白か。私の選んだごめん、色が白だったね。まあちょっと入れていきます。こんなのはまあ適当でいいのでみんな適当に。加算発光してるからより白になっちゃってるってことね。そうだね。これがちょっと髪の毛の色が私がもっとね、黒とか茶色色でやってれば違いがあったかもしれない。はい、じゃあこんな感じで今ハイライトも入れれました。さあ今度は人物を塗っていきたいと思います。新しいレイヤー作ります。服ってことね。服。で、今一番上にあるやつを一番下に持ってきちゃいます。一番下は今これ下書きのレイヤーだからそれより1個私は上に置くけど、これで上にある肌とか髪にはもう一切いくら塗っても塗れない。なるほどね。なのでさっき丁寧に塗っといた甲斐があったね。もうこれでいくらはみ出そうが髪の毛と服に肌に塗れることはない。で、さらに私はいつもこの人物を全部一回選択して色を白を乗っけちゃうのね。なので塗りつぶしで選択レイヤー使います。で、人物じゃないとこ一回全部塗ります。なんで？人物を選択したいから。なんでかなと思うけど、今一回これします。で、一回塗りたいレイヤーにするよね。おい、これじゃあでも塗れるのは外側じゃないかと思うよね。外側だよ、塗れるの。ここを選んでください、ここを。ここを押す。ここにね、選択の反転っていうのがあるでしょ。押します。これで人物が全部選択されました。マジだ。
わざわざここを全部選択するのめんどくせえから、そうだって人物を全部選択するのめんどくさいじゃん、いっぱい細かいからパーツが。だからこれで一回全部反転しちゃいます。何その裏技みたいなやつ。で、白を全部乗っけます。ちょっと白だと何が乗っかったかわかんないから、少しだけ青っぽい白にします。これぐらいの色にしようかな。全部を選択して、わかるかな？入った。ちょっと白っぽい色入った。全部白塗りました。さあ、じゃあこれで選択を一回やめて、ここに塗りたいものを塗っていきます。こっからは私もうめんどくさいからパーツ分けしません。もう全部をここに塗るんだけども、これの時にようやく新しいもの出てきます。ここのプラスの横のプラスをしてください。で、ここにホルダーの追加っていうのもある。だって、そうするとなんかホルダーっていうのが出てきたね。これの中に今作った全部人物が入ったやつね。これを入れます。こう乗せる感じ。上にね。乗せるとポッて入るの。入ったこのホルダーに。今これ塗ったやつ、これはもう塗りません。ここにもう一個新しいレイヤー作ります。パッて。そうするとこれホルダーに入ってるよね。ホルダーの中に今入ってるね。そういうことね。入ってない時はまた引っ張ってくれば中に入るから。そうして、ホルダーの中に今度は全部塗りたいのを塗っていきたいと思います。で、ここで私はまた分かりやすいから選択レイヤーを使っていくんだけども、細かいパーツを塗り分けていきたいと思います。はい、じゃあ洗濯終わったので、塗りたい新しいレイヤーの3に色をのっけていきたいと思います。はい。もうこっからは、どんどんサクサク、塗っていくので、これはもう今いつもレイヤー分けてたけど、もうこのレイヤーに、同じレイヤーにどんどん色のっけてたいと思います。別に分けたい人は分けてもいいんだけど、全部細かくね。私はもうめんどくさいので、どんどん他の色ものっけていきます。かな。はい、こんな感じで今塗りました。で、もう一個やっぱみんなが一番こだわりた目だよね。まず目の瞳の中塗っていきます。その時だけはもう一回やっぱレイヤー作ります。一個新しく。はい、ここに入りました。で、この子の目の塗っていきたいと思います。まずベースになる色を塗っていきたいと思います。はい、まずね、ざっくりベースになる色を塗りました。ここからさらにもう一個レイヤーを作ってクリッピングします。クリッピング覚えてるね。下にあるものにしか塗れない。目にしか塗れない。そうだね。ここでグラデーションをかけていきます、目に。これはね、もう正直いろんな描き方あるから、あんまりもう私のだけを参考にせず、多分いろんな人のを見ながら自分に合う塗り方とかを最後は見つけるのがおすすめです。なるほどね。でも今日はちょっとわかりやすく、あんま使いたくないので素材も。さっきのエアブラシ。肌ざっくり塗った時の、それでまた同じようにこう上からグラデーションをかけていきたいと思います。黒を濃くしてる感じね。私はね、ちょっとこの子ちゃん、このエスコちゃんね、エスコちゃんはもともと目の色黒だからさ。目が死んでるキャラで、ハイライトが黄色っていうキャラだから、一応それにのっとってやっていきたいと思います。まずなんかこうざっくりこんな感じグラデーションをかけて、かかった。で、今度ハイライトをのっけて巻きます。これはもちろん同じやつに書いてもいいけど、私はどんどんレイヤーをクリッピングしていくので、クリッピングして、ここでもう一回 G ペンハードにして、ここでハイライトの色を選びます。黄色ね。このなんか黄色の色でね、こう下から光が入ってますみたいなぐらいの色味で作るキャラなんだよね、この子はね。だからこんな感じで。めちゃくちゃ簡単な感じだからみんな初心者もすぐ真似できると、この髪の感じなら思います。で、あれ目真っ黒じゃんと思うけど、真っ白いハイライトは私一番最後に入れますので、この段階ではまだ目死んだ状態にしておきます。でもこれでもなんかいいけどね。いや、やっぱ可愛くない？ちょっと目怖いじゃん。確かに。で、ここでようやくエスクになんでこの全部白やるのってさっき言ってた、ホルダーになんで入れるのみたいな話。真っ白のやつでしょ。ここで影をつけていきたいのね。一気につけてきます、私。ここでもう他の服の影ってことでしょ。もう目と服の影は全部一気にやってきます。要は肌と髪が一気に影つけていくの。で、それをさっきはさ、髪の毛とかに焼き込みにはクリッピングしたよね。今度はこのホルダーの上に1個新しいレイヤーを作ります。ホルダーにクリッピングします。このホルダーにクリッピングすんの？そうするとこのホルダーに入ってるもの全てに影が塗れるようになるのね。だからさっき私最初に全部塗ったやつ入れたじゃん。これで万が一白とか私今回あえて塗んなかったけど、白い部分もちゃんと塗ってることになってて、全部ちゃんと白い部分にも影が塗れるの。
ああ、そういうことか。そういうことを、じゃあ焼き込みリニアにして、もともと作っていた紫の色で影を塗っていきたいと思います。そのしとかないと、結局は自分で白を後で塗っとかないと、その上にも影が塗れないってことか。そういうこった。そういうこったね。ああ、だから、あえてそこで白を塗ってる風にしてるってことなのか。影を乗っけるために。そうしないと後日自分で白を塗る、後日がその後ね、自分で白を塗ることになっちゃうんだよ。白を塗ってさらにそこにまた影を乗せなきゃいけない。そう。ああ、二度手間なんだ。そうなのよ。だからそれを完結させるためにやっちゃってるんだ。とにかく私の好きなことは時短だから。めんどくさいことは大嫌い。なるほどね。そういうことの白だったのか、それは。もうクオリティを追求よりも、それなりのクオリティでいいから、そうちゃんと早く仕上げて、自分のモチベが続く時間内に終わらすっていうのがね。椎本先生のイラストにかけれる時間、その集中力って人にいろいろやっぱあるじゃん。持つ時間で終わらせるために、どれだけ時短をさせるかっていうことを突き詰めた結果、このやり方に至ったわけね。このやり方に至りました。なるほど。で、目の中にも目の影を私はざっくり入れていきます。これはまあ絵柄もあるから絶対必須じゃないよ。でも私は入れるので入れていきたいと思います。こんな感じで。さあ、影入りました。さあ、まだ忘れないで。次はハイライトをこれに入れます。作る、レイヤー作る、クリッピングする、ここの色を加算発光にする、さっき選んだ黄色を選ぶ、で、さらにここのやつを 30% ぐらいにする。で、ブラシでちょっとハイライトを塗っていく。こんな感じ。ほら、黄色で塗ってても黄色じゃないよね、みんな。もはや水色やん。でしょ？だからちょっと黄色が上に乗っかった水色になるのね。これが個人的には好きだからやるっていう感じ。で、ちょっとだけこうハイライトを私は入れていく。まあ、これは正直必須ではない。だからこういう方が絵が見やすくなる気がするし、私が好きだからやってるだけ。なるほどね。だからこの元々乗ってる色に近い、なんか黄色白みたいな色になる。そうなの。加算発光は。そうなの。これがもちろんピンク選んでたりとか、で、全然また色味変わってくるから。だからピンクっぽい、なんか色に、ちょっと薄い感じの色になる。私は紫の色で影を入れて、黄色の色でハイライトを入れるのが個人的に好きだから、その色味を選択してるけど、みんな自分なりの好きな色味があるだろうから、そこはやっていくうちに見つけてみてください。さて、だいぶもう完成見えてきました。もう俺はこれでいいと思う。線を変えていきたいと思う。線の色を。ここでようやくさっき上の方に持っていくよ。こうやって。ここの線のやつが生きてくるね。まずは、肌のところのレイヤーの上にレイヤーを作ります。この線、ほとんど髪の毛以外のだから線だよね。で、またクリッピングします。クリッピングすることによって、この線にしか今度色がのせれなくなる。で、この線に、オレンジぐらいの色かな、私がよく選ぶのは。オレンジぐらいの色で、肌がこう重なってるような箇所とかの色を変えていきます。これはまた必須じゃないんだよね。必須じゃないから別にやりたい人がやればいいっていう感じで。でもこれ、椎本先生、よくってか絶対イラストでやるよね。まあ、絵の馴染みがなんか良くなる気がするからやってたり、なんか、私も参考にする絵師さんとかがやってたりするからっていう感じ。まあ、黒よりも、ちょっとなんか馴染んで見えるんだ。そうで、これじゃあ濃いから、これをさらにぐわーっと下げて、オレンジで塗った後に、だいたい 50% ぐらいにいつもします。そうするとまあ、茶色っぽい色になるんだよね。もはやなんか変わってるか変わってないかも俺から見たらわからないレベル。まあさらにもう一回クリッピング作って、口は赤にします。口は赤にして、さらにこれを今度は 80% とか 70% ぐらい下げます。まあこんな感じで線の色を変えてって、さあここでようやく飛び出た目。これを髪の毛の色、スポイトツール、これでね、選択した色を選択すると、その色に選ばれる。これで 70% でも 50% でもいいんだけど、70% の方のレイヤーに、あんまり 70% と下が透けないから、この飛び出た部分を投げ縄塗りで塗っていきます。あ、いわゆる眉毛を薄くしてるわけね。髪の毛眉毛っていうかこのまぶたね、この髪の毛が映ってる部分を私は全部消したくないから線をこうやって薄めて、髪の毛の方が上にありますよ感だけを演出している。なるほど。これで目の可愛さも気にせず下が透けていい感じになると思います。全然違うわ多分これあるとないで。でもちろんこれ線の色どんどん変えていけるから、例えばここの服の中のシワが今濃いじゃん。どこ？いやこれ黒で描いてるじゃん全部。どこ？服の中のシワこれ。このやつ黒じゃん。これをスポイトでここの元のね青とかの色を選んで、50% の方がしっくりくるかな。
こう影のところだけの色を変えていくこともできる。マジだ、薄くなった。こうやって洋服のパーツをこうやって。薄くなった、薄くなった。そうすることでよりなんかこう。本当だ。こういう風にすることで。馴染んでる感じ出てるな。馴染んでる感じ出るし、まあ、お好みだね、この辺は。私はあんまりやんないから、やるときはやるし、みたいな。やるときはやって、やんないときはやんないみたいな感じ。なるほどね。だからその絵を見たときに、なんかあった方がいいなと思ったらやるし。あった方がなんか馴染むな、みたいなときはやるし、みたいな感じ。ちょっと個人的にはこれとこう、まあいいか。せっかくだからみんなに分かりやすいようにこれぐらいに今日はしとこう。じゃあこんな感じでこの線の色も変えてみました。髪の毛の色も、もう一回線の色変えていきます。髪の毛も変えるんだ。髪の毛は私毛先にだけ、またオレンジ選んで、肌の周りのこの毛先にだけエアブラシみたいなやつで、こうやってちょっとだけぼかしを入れていきます。そうなんだ。こういう感じで。凝ってるね。顔の周りだけ。こういう感じ。こうすることでちょっといいね。可愛くなる。ちょっといい。こんな感じで。で、ちょっとだけ下げるの薄めて。またこんな感じで下げて。なんかちょっとよい。こんな感じにして、ちょっと顔が可愛く見えるようにっていう。顔になんか目がいくね。で、ハイライト入れたいんだけど、さらに私どうしよう気になってたのが、今回肌単調に2色で塗ったから、ちょっと肌やっぱちょっと個人的に寂しいのね。だってもう一回ここの肌のレイヤーのところに、新規で作って、もうちょっとだけ肌にグラデーションみたいなのかけていきたいと思います。この濃い色あたりを選んで、ブラシでここで、どのペンでもいいんだけどフェード水彩混色っていうのを使ってみようかな。太さこれで、ストーンメイドこれで、でちょっとだけこの唇みたいなところに色をこう薄くのっけていく。やっぱこれ私さ女の子はちょっとこうさ、やりたいのよ。でちょっとだけこう明度下げてみたいな感じで。なるほどね。ちょっとこの目の周りとかも少しだけこう色のっけてあげて。本当にもうなんかビビたるね。感覚やんこんなの。あと例えばこうちょっと大きめにしてあげて、ちょっとこうチークね。こんなのも入れてあげての、さらに肌に、私の場合はだよ、これはもうやんなくていいんだけど、私の場合はネイル基本的には塗るんですよ。女の子には。女子はね。女の子には。なのでネイルを今からちょっと塗って、ネイルはもう普通に塗りつぶし、特殊ペンでがっつり単に塗りた色を塗っていくっていう感じ。最後だよ、一番楽しいとこ私の目の上にハイライト入れます。これだけはね、線も消しちゃうのよ。このもともと自分が描いた線まで消しちゃうハイライトを入れるので、ここにレイヤー一番上です。ついに症状にやって、ついに黄色ではない白、真っ白選ぶ。要はね、真っ白が一番目立ついだから。なんていうか、目がいくってことね。そうなの。例えばだから今背景も真っ白だから、ちょっとその前にハイライト入れる前に背景も適当にちょっと塗っちゃうとこは、この上に入れて、適当にここなんか素材を入れさせてもらいましょう。背景を適当に今素材を入れて、一番下に入れちゃいました。ちなみにちょっと私このピンクじゃない色にしたいから、フィルターの色調整で色相サイドっていうのを選んで、色相をちょっと色味を変えて、こんな感じで、黄色入れて、最後に一番上に真っ白で入れたいと思います。ハイライト。はい、これです。これで。もうこれはブラシでやることのが多いかな、私も。さすがに投げ縄ではなくて。で、これはもう元の線も消しちゃっていいからさ、こう、楽しく入れてってください。好きなように。こんな感じでさ、目の間のこういうとこ消しちゃったりとかさ、こんな感じで入れたりしてさ、キラキラにさ。OK! はい、ということで、こんな感じで完成しました。レイヤー25枚ぐらいだったしね。見た感じね。まあ、今回あんま難しいこともしなかったので、初心者の人でもできると思います。まあ、多分ね、少女漫画っぽくしていくならね、こういうとこにね、白い粒とかをこうやって飛ばしてあげたり、たまにエスクにもやれって私よく言ってるけど。これやれってよく。こうやることで、こうなんか光の粒とかつっただけで、これ何の加工もかけてないのにね、ちょっとだけ手間かかってるよね。確かに見える。見えたりするから、いい。かわいい。で、これかけた人は、ぜひここの矢印を押してもらって、PNG 保存。透過っていうのを押すとね、透明な部分透明になっちゃうから、これはぜひ PNG 保存っていうのを押してもらったら、多分自分の絵に保存されてますので、後で写真とかから見て SNS とかにアップしたりしてください。という感じで今回はアイビスペイントを使った初心者のお絵描き講座でした。いやマジこれ有料級やですね。有料級だった。多分見ながら一緒にやってもらえたら多分描けてると思いますので。そうね。なんか造形的に分からない部
部はぜひ個別の書き方の動画を見てもらって、今回 IBS ペイントの使い方なので、より詳しいの知りたいとか、本当になんか、ちょっとよく先生の言ってるところ一瞬過ぎて分かんなかった時は、S2 がやってるチャレンジバージョンは、本当に初心者目線でね、やってるので。俺がマジで怒ってっから。しょっちゅうつまずきながらやってるので、ぜひそういうのも一緒に参考に見てみてください。それではまた他の動画でお会いしましょう。漫画家の下戸慎と。バイバーイ。